やっほー、皆さんこんにちは、吉田ちゃんです。そしてドリームファーム鈴鹿の長い長い夏は終わったっていう、いつもインスタとかフェイスブックにね、昔から収穫が終わるたびにね、あげてました。長いんですよ、夏がね。長い、ずっと夏ですからね。だいたい8月頭から、収穫始まって、11月のね、半ばまでやってます。今年は早い方です。11月の15日に、今日で収穫が終わろうとしてます。というわけでね、デントコーンとソルゴをコンパしたところが、ソルゴはね、再生してきてるんで、まあ、背丈これぐらい、奥の方はもっとね、よくできてます。ここですね、あの傾斜つけてあったんでね、関係者補助っていうところなんで、ここはしっかり乾いてます、うちの方は、ね。はい、というわけで、こんな感じで今セッティングしてあるんで、ぶっちゃけてガーッと買ってっていうのを取ろうと思います。ガーッと買って戻ってきてキャッチして、もう一回作業風景中から見るかな、まあ、こんな感じですけど、ここにちょうどセットできそうです。ご覧ください、大迫力の収穫シーンです。ケンパー C2200、馬は、なんだ、ケンパーチャンピオン C2200フォーレージハーベスターですね。あとは、TJW125 です。ここでいいかな、あれ微妙、行きますよ、よいしょ、邪魔かな、これぶっちゃけでこれを買います。振動で倒れたらごめんなさい。
やる必要が全くないパフォーマンスを、パフォーマンス？この下をくぐりましたね。はい。で、まあもうちょっと中から、カルトル風景を見て終わりしましょうかね。よかった、スマホ壊れなかった。よし。これはなんだっけ？これはなんか、もしかしたらこのスタンドの代わりになるかと思ってこれも持ってたけどいらなかったっていうですね。はい、運搬用ランプ、まあ、煽りは自作してます。こんな感じですね。すごくいい裁断で水分もまあいいぐらいですね。匂いが本当になんかリンゴをおろしたような感じの匂いがします。ソルゴですね、ハイブリッドソルゴ、キビですね、キビ、キビ団子のキビです。じゃあ後で1列買っていきましょう。まあ、さっきのね、あの踏むのは全然やる必要なかったです。サービス精神が旺盛すぎてね、鬱陶しいかもしれませんけど、よろしくお願いします。この辺の位置関係も結構大事ですね。これぐらい伸ばしてこっちは爪気味にして、大体これでケンパーのチャンピオンという字の、字が地面と水平になるんで、これぐらいで刈るのが一番いいですね。で、高速、中速7ですね。で、A、B で回転入れて A にして、エンジン2080回転、 PTO1000 回転ぐらい回して突っ込みます。いきますよ。最初少ないからね、ちょっと走り後8で行って、エンジン選ばったら何にする、こんな感じかな。あとは上下の調整、水平が狂わないようにね、ちょこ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 上下させて、地面買ったら大変ですからね。温度が少なくなってきたら一歩上げる。これがあってきたら一歩下げる。大体4キロぐらいかな、瞬間速度が。大体ここで5ターンぐらいあって、どうかな、1時間はかかんないぐらいかな。終了、大体ロールで一旦5本ぐらい上がって、多分350ぐらいはあるかな。あんまりまあいい方ではないですけど、まあそれの人は十分かなと思います。一旦5本で、まあ、6本ぐらいか、まあ、350、400はないと思うけど、400としたら2トンか、まあ、2トンぐらいはあるのかなと思います。ゲントコンソル号の、コンパというのはですね、コンパン混ぜて巻くというのは、まあ、4月に両と種を混ぜて巻きます。何が目的かというと、2回枯れるのが目的で、1回目は、まあ、トウモロコシ主体の、まあ、トウモロコシの方が飼料価値が高いんで、まずトウモロコシをいっぱいできていてほしくて、で、まあ、ソルゴはトウモロコシよりも価値がちょっと落ちるけども、2回枯れるということで、収穫がだから8月の頭とお盆前ですね。で、今11月の15日中旬ですんで、まあ、2回収穫ができて、まあ、2度美味しいし、最初はソルゴだけだと、8月はソルゴだけだとしょぼいけど、レントコンがそれを補ってくれるような感じの体型になっております。はい、そうこうねしてるうちに次のダンプをあそこに用意してくれてますんで、このまま次も買っちゃおうか。よし、下ろして竿を戻す。B 入れて、
回して回転が落ち着いたら A で高速の8。いきますよ、お願いしますよ。